ずっと何人も接していらして、俊夫さんは一体財務省の何にこう絶望し殺されたっていうふうに雅子さんが思ったでしょうね。やっぱり改ざんは犯罪だと思うんですよ。それを抜け抜けとやってしまうっていうことがどうしても許せなかったと思うんですね。やっていいことと悪いことってやっぱりあると思うんですけど、もうそれは絶対やってはいけないこと。で、なんか池田さんは赤木さんのやった改ざんは最初は大した内容じゃなかったんだみたいなことをうちに来ておっしゃったんですけど、いや大した内容だと思うんですよ。消したり書き直したりってすることは、がそういう軽い気持ちで多分皆さんやり始めたと思うんですけど、でもやってはいけないことをやるっていうのは卑怯なことだし、卑怯なことは嫌い、私も嫌いやし夫も嫌いだったと思います。で、今回ね、裁判が3月に、提訴なさって、手記が文春で公開されて、で、7月になってから裁判所の第1回で法廷で10分間の意見陳述というので、お気持ちとかこの裁判に何を求めるかっていうことをお話しなさったんですけれども、あれはやっぱりすごい緊張する体験でしたか？最初は原告側の席で意見陳述するんですよって事前には聞いてたんですけど、入ったらいきなり「あっちですよ」って言われて「ええー」と思ったんですけあれですよど。ね、テレビの法廷もので見ていただくと、証人が証言をする席のところっていうことですよね、脇じゃなくてね。そうなんです。なので、聞いてないと思ったんですけど、まあもうでも緊張もしたんですけど、意外に落ち着いて自分ではできたと思います。なるほど。で、その裁判で一番求めてるのは、ここに書いてある真実が知りたいって、こういうことですかね。本当簡単なことだと思うんですね。夫はファイルも残してるっていうことが分かってるし、それを出してくださったらいいことですし、でもう一つ裁判してる夫が公務災害を受けた、その開示請求してるんですけど、真っ黒で出たものもあれも白くしてくださったらもうそれで分かると思うし、佐川さんもどういうふうに指示をしたのか、で自分はどうしてそれをしようとしたのか言ってくだされば、とても簡単なことなので。こんなに日にちと労力とお金をかけなくてもいいことなのに、なんでこんなに引き延ばししてたくさんの人を困らせて、誰かが調べようって一言言ってくれたらそれで済むことなのになって、なんでこんなことがこんな難しく考えないといけないのか。やっぱり国の役所の中でそういう改ざんが行われるっていうようなことが表沙汰になったわけですから、どういう原因で、どういう経過で、どんなことが行われたかっていうのを、利害関係がある国の人たちじゃなくて、そのもうちょっと外側の人がきちんと調べて明らかにする、経過を明らかにするっていうことが、多分雅子さんが考えてらっしゃるゴールになるってことになりますかね。そう思います。あと黒澤明さんの「生きる」っていう。